أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, eko kuno Ahmadiyya Jamaat no nenji so kaiwa, ichinen no gap no ato, aruiwa ninengo to yubeki desu ga, senshu no kinyobi ni hajimari, 3日間精神的な雰囲気の光景を見せ続きながら、先週の日曜日に終わりました。2020年はコロナの流行のために総会が行われなかったが、今年も大体同じ状況があるので、総会のオーガナイザーは総会を行うことができないと思っていた。そしてこの過程のため、私が前回の説教でも語ったように、準備をするつもりでもなかった。しかし、彼らは総会がインシャラ再開されると教えられたとき、彼らは準備を始めた。しかし私は彼らが熱心に準備をしていなかったと思っていた。オーガナイザーがこのようにリラックスしている場合、奉仕する他の人々も同じく考えているのではないかと私は心配していた。しかし、全能のアッラーから彼が総会の準備をより良くさせ、会員たちも見つかるだろうという希望もありました。ですから、ある時点で私はオーガナイザーにより強調して厳しくこのように言わなければなりませんでした。つまり、もしあなたたちがこのように無謀に働き続け、総会が行われるかどうかと考え続け、絶望を表したならば、私は新しいオーガナイザーを任命すると、とにかく私のこの言葉は彼らに衝撃を与え、遅くなっていたのに仕事は迅速に始まりました。そして実際の力と人力である下のレベルで働く私たちのボランティアの役員たちは、すでに絶望していたようです。すぐに四方八方からのボランティアが総会の準備のために来るようになり、総会の間に義務を果たしたい人々は列になるほど多くなった。総会は小規模で行われることになっていたので、今、ボランティアの選択が困難になってしまった。とにかく、男性側においても女性側においても役員たちが選ばれた。夫人たちは彼女らの仕事を遂行する役員たちの約5分の1を取り、そして男性たちは3分の1を減らした。仕事のために選ばれなかった人々は奉仕する機会が得られなかったために失望しています。ですから、最初に私はこれらのすべての男性、女性、少年、少女及び子供たちに言いたいことがあります。なぜならば、子供たちも当直があったからです。つまり、神よりの報酬は意図によるものです。ハズラト・マシーヘ・マウッドのゲストたちに仕えるあなたたちの意図は成就されています。そして、理由があったため、あなたたちは奉仕する機会を得ることができなかったが、あなたたちは意図していたので、神はあなたたちに報酬を与えないことはありません。とにかく、神はこれらすべての人に彼らの奉仕したい精神に対する最善なる報酬を与えるように祈っています。2番目に、総会後の金曜日における私の方法がありますように、私は様々な部門で働いていた、またはまだ働いている役員たちに感謝します。他の人々も、そして世界中から書いた人々も、これらの奉仕者たちへの感謝の気持ちを表しました。
どんな疑問に任命された人も最善を尽くしてそれを果たした。雨で駐車場から車を取り出すことも一時的に大きな問題となっていた。ボランティアたちがそこで並外れた仕事をなされ、実際に車を持ち上げて泥から取り出しました。このことで他のいくつかの部門の奉仕者たちも自分たちの都合によって彼らに加わっていた。自分がそれに加わり続けたと私に書いた人もいます。後ほどこの駐車場の状況を見て別の場所に駐車場を手配しましたが、いずれにせよ初日と2日目または2日目はしばらくの間、駐車されていた車をそこから取り出すことは非常に困難でした。そしてカメラの目はこの問題を見て MTA が世界にもそれを示しました。したがって世界の様々な国でこの光景を見ていた仲間たちも他の人たちも大きな驚きを表明した。それどころかこのシーンを見た非アハマディアと非イスラム教の人々は今日の世界でこのような光景は信じられないほどだと言った。役員や労働者を問わずすべての人は泥から車を取り出すために自ら泥の中に夢中になっています。これらは神によってハズラト・マシーヘ・マウドのジャマートに与えられた人々であり、ジンのように働く人々です。同様に他の部門があります。掃除部門であり、食事配布部門があります。調理やロティを作る部門があります。それから最初に最も大事だった総会の準備作業、つまりマーキーを貼り付けることや他のトラックを敷設することなどの作業、または総会の全体的な配置である最初の作業で、ボランティアは何週間も連続に来続けていた。それから今、片付けるためにも何日間も与えています。ですから、このような様々な部門があって、これらすべての仕事を MTA のライブストリーミングで世界中で見ている人々は非常に感銘を受けました。来賓も感謝の気持ちを表した。そして MTA が様々なシーンを世界に見せるために様々なプログラムを一生懸命に作り、熱心に働き、総会を世界に示しただけでなく、むしろそれは世界の様々な国で集合的に総会の議事を目撃している人々を私たちに集会場の中でも見せたし、世界中にもそれを見せたのです。したがって総会のこのプロセス、つまり役員たちの最初の仕事、会議中に働いていた人々、そして集会場の中で行われた知識的や教育的なスピーチなどのすべてを MTA が立派な方法で放送し、アハマディアであろうと非アハマディアであろうと世界中でそれを見た人々は驚いており、そしてそのような光景を見せたことに対して感謝しています。それは非常に奇妙で国際的な家族のように描写されていた。したがって私は男性たちも女性たちもすべての奉仕者たちに感謝します。これらの不利な状況の中で、そしてある意味で彼らのために緊急な決定がなされたことや天気の激しさにもかかわらず、誰もが虫もよくに働き、真実に総会での当直を果たしました。さらに私は世界中でこの総会を見ていた人々の方からも感謝します。私はたくさんのお礼の手紙を受けています。私は奉仕者たちにお礼を言ってから、今日は自分の説教の通常の主題について語ろうと思っていたが、世界の様々な国から総会の感想や聴取した後の喜ばしい結果、仲間や他の人たちからの並外れた気持ちの表現について非常に多く報告され、手紙が来ているので、私は今年もいつものようにこれらの感想や恵みについて今日の説教で語ることにしました。すべてを説明することはできないので、私はいくつかのサンプルを選んだのです。今年のユニークにアレンジされた総会は、人が感謝の気持ちで神の前でお辞儀を
をし続けるほど神の恩寵への扉を開いたのです。これらすべての状況にもかかわらず、神はなんと立派な恩恵を授けています。人々によって一般的に表明された一つの欠如は、今年彼らの待望のグローバルな忠誠の誓いが行われなかったことです。しかし、このような状況では、忠誠の誓いが行われることが困難でしたので仕方がなかった。今、私はいくつかのレポートといくつかの感想について簡潔に説明します。今年初めて多くのジャマートがライブストリーミングを介して総会に参加した。すなわち自分の国に集まって総会を聴取していたが、ここの集会場の中にあった画面でもその人々が見えていた。イギリスで全部で5カ所にこの手配がなされていました。そして他のいくつかの国では何時間の時差にもかかわらず、そこで人々が一緒に集まって総会を聴取していた。それらにはオーストラリア、インドネシア、グアテマラ、バングラデシュなどが含まれています。イギリスに加えて22カ国の37カ所で人々はライブストリーミングを通して年次総会に参加した。そして女性側からも今回初めてライブストリーミングが手配されたので、様々な国からの女性たちは大きな喜びを表明した。そして推定によれば、女性たちのセッションにおける女性たちのスピーチなどの女性のプログラムを約3万人か3万5千人の女性たちが聴取しました。このように参加した国々には、アメリカ、カナダ、グアテマラが含まれており、場所によって2カ所、3カ所、4カ所に異なるセンターが設置されていた。それからガイアナ、オーストラリア、インドネシア、バングラデシュ、モリシャス、カバビル、インド、ガーナ、ナイジェリア、ガンビア、タンザニア、フランス、スイス、ドイツ、スウェーデン、ベルギー、フィンランド、オランダなどが含まれています。ニジェールの非アーマディアであるイーサーさんという方が、総会の3日間も私のスピーチを聴取するためにミッションハウスに来ていました。彼は言います。以前、私はジャマート・アーマディアがイスラム教に反対し、彼らはモスクの中でテレビを置いてあるが、それは許されていないということを聞いていたが、総会を聴取した後、イスラム世界全体が団結してイスラム教のメッセージを広めているアハマディア・ジャマートのようになれば、イスラム教徒は世界のどの権力もイスラム教に反対することができないほど強くなるはずであることが明らかになりました。私は総会の中でジャマート・アハマディアの団結とユニティを目撃しており、私の見解でそれは真実さの証拠であると、それからザンビアのアハマディアの人々及び信参者たちに加えて、非アハマディアの人々も総会を聴取した。そこはある場所で非アハマディアの35人が集まっていた。あるキリスト教徒の教師は総会の議事を聴取した後、次のようなコメントを述べました。私は今日総会の議事を聞いてとても嬉しいです。私はイスラム教の教えについて知りました。彼は言います。私の知性と理解によれば、私は今、イスラム教だけが真の宗教であり、それ以外、貧しい人々を助ける宗教は世界に存在していないということを知ったのだ。私は多くのことを学び受けることができたと。それからガボンの主任宣教師は述べます。ある非イスラム教徒の警察官は妻と一緒に総会を聴取するためにミッションハウスに来た。彼は以前はジャマートにあまり関心を持っていなかったが、総会の時、あるレバノン人のアハマディアへの改宗の事件を聞いた後、彼は自分がどのようにして総会後に MTA を見ることができるかと尋ねた。そこで YouTube でも MTA を見ることができると彼が教えられた。したがって彼はすぐに自分の携帯電話で YouTube を取り出し、MTA フランス語を立ち上げ、総会を視聴し始めた。そして今私はこのチャンネルでジャマート・アハマディアについてもっと学ぶことができると言った。ナイジェリアの一人の非アハマディアの方が総会の議事を聴取した後、こう言いました。この総会の議事によって私は
もし世界に真の宗教があるならば、それはアハマディア・ジャマートのみであるということを確信することができており、私はやがてそれに参加するだろうと、ある非アハマディアの人が総会についてこのようにコメントした。このジャマートは確かに正直な人々のジャマートであり、信仰心を持つ人々のジャマートである。大雨の中でもボランティアたちが自分の仕事で忙しく、ゲストのために快適さをもたらそうとしていたことを私は目撃した。そしてまた、婦人たちへの私のスピーチから彼はとても感銘を受けたと述べています。日本の主任宣教師はこう述べています。広島出身の非アハマディアの友人の三島治さん。私が日本に広島を訪問した時、彼もそこにいて、彼はホストでした。2017年のピースカンファレンスにも参加しました。彼は言います。私は今、総会を見ています。また述べます。今日、8月6日の説教も聴取しました。そこで私はジャマートの日本への奉仕が思い出されました。つまり、ジャマートの第2のカリフ、ハズラト・カリファトル・マシー・サニーが1945年8月10日金曜日に広島の核災害についてどのように声を上げたかということを、これは広島を支持するために挙げられた最初の声の一つです。その後、現在のカリフが広島を訪れ、その時の平和と平安のメッセージも私にとって非常に特別です。今日の広島での機会に MTA を見て、私の願いの一つは MTA アフリカのように MTA ジャパンも早く設立されることです。第2に、総会の雰囲気や世界中からの人々の集まりを見て、世界を一つのプラットフォームにまとめるため、かつ世界に平和と安全を確立するために、ジャマート・アハマディアのお手本はどんなに重要なことであるかという感じが私の心の中にますます顕著になっています。ザンビアのマサカ市の非アハマディアの教師はこのように述べます。今日私たちがあなたたちのカリフから学んだことの一つは、イスラム教では女性が表現の自由に対する完全な権利を持ち、そしてイスラム教は女性に結婚の相手を自由に選ぶ権利を与えているということです。しかし、一部の社会では強制結婚が許可されており、人権が尊重されていません。そしてまた述べます。イスラム教は女性の権利を強調して主張する唯一の宗教です。イスラム教が男性に一人以上の妻を持つことを許可する場合、男性もまた正義を諦めないように促されており、正義を行うことができない場合、一人の妻で満足するべきです。これは非常に美しいイスラム教の教えであり、アハマディアがその基準になっています。それからニジェールのサワ地域の非アハマディアのマーマン・ガリーさんは述べます。私はこの機会が初めてでとても感銘を受けた。もし他のイスラム教の宗派もこの例に従うならば、確かに世界でイスラム教とは進歩の段階を超えるだろう。それからまた、ニジェールの非アハマディアのエンジニアであるオサマさんはこのように述べます。私が最も感銘を受けたのは、言語や文化の違いにもかかわらず、多くの国々を代表した異なった人々によって示された従順のことです。そしてまた、コロナウイルスのような致命的な病気にもかかわらず、そのような完璧なアレンジメントは見事でした。ニジェールのアミールさんは、ゲストであった非アハマディアの女性が次のように語っていると述べています。今日、ジャマート・アハマディアのイマームの説教を聞いて、私は女性の権利と女性の義務の両方を本当に理解しています。しかし、ここアフリカでは、ほとんどの女性が先進国で想像もできないほど悪い生活を送っています。彼女は述べます。もし、アハマディアたちの行動が彼らの言葉と一致しているならば、私はあなたたちに勝る人を見たことがない。ですから、イスラムのこの真の教えが人々に与えた影響を確立するために、すべてのアハマディが自分の家でこの教えの実例を示さなければなりません。それはスピーチのためだけではありません。ニジェールの非アハマディアのファリード・ムサさんは述べます。彼も同じく女性へのスピーチを褒めた
たのです。それから一人のヒアハマディアの女性のマリアム・イリアスさんは述べます。イマーム・ジャマート・アハマディアが女性の権利について説明したイスラム教の真の教えを知った後、私は自分が女性であることを誇りに思っています。世界がパラダイスになるように、すべての人がこれを理解してくれたらいいのにと思っています。ニジェールからヒアハマディアの女性のナフィサ・アダムスさんは述べます。私は初めてイマーム・ジャマート・アハマディアのスピーチを聞いた。そして私にとって私たちのマスターである聖預言者が女性に与えた名誉と尊敬は、今日の世界でもし誰かがそれを成し遂げているならば、それはジャマート・アハマディアだけであることが明らかになりました。ですから、私はもう一度言います。すべてのアハマディの男性は自分の家で自分の行動を正しく保ち、世界を欺かないように熱心に考えなければなりません。ニジェールのアミールさんは述べます。ヒアハマディアの友人であるアルハージ・フセンさんは職業上のビジネスマンであり、非常に忙しい人ですが、彼は総会に招待されたとき、招待を受け入れた。総会の後、彼はこのように言いました。私は世俗的な祭りだと思って儀礼的にあなたたちの総会に来ましたが、総会を聞き始めたとき、3日間も定期的に来ることにしました。私が最も感銘を受けたのは総会の雰囲気です。ボランティアたちが働いているのを見たとき、彼らは心の中で勇気を与えている精神があるように見えた。そうでなければ、これは世俗的な人にとってできないことです。ゲニア・コナケリの主任宣教師は、カネアール地域の地元の宣教師がこのように語ったと述べています。地域の市長を招待したが、彼は自分が病気だから息子が行くと答えた。彼が来たとき、私の女性側での婦人向けのスピーチが始まろうとしていた。そこで深刻な電力不足があります。最近、雨の時期があって、停電すると何時間も停電が続きます。彼は言います。プログラムが始まろうとした時に停電してしまった。ゲストたちも来ていたが、発電機もありませんでした。宣教師は言います。私たちはこのように祈った。神よ、今日はジャマートの真実さのために奇跡を見せ、電力を回復させたまえと、彼は私たちが心からの嘆願を持って祈った。そして私がスピーチのためにまだダイスに来ていなかったうちに電気が回復された。彼は言います。全能のアッラは時代のメシアの謙遜な奴隷である私たちの祈りを受け入れ、約束されたメシア及びイスラム教の真実さのために印を示し、それは私たちのゲストの心に大きな影響を与えた。そして驚くことに、スピーチが終わるとすぐに再び停電になりました。彼もまた、私はそのような包括的なスピーチを聞いたことがなく、ジャマートについてイスラム教徒たちが広めているすべてのことは間違っていると言った。カメルーンからそこのモアッリンは述べます。カメルーンの北部のマルワという町の近くの村の長、アルハジ・ウスマンさんはヒ・アハマディアですが、彼は MTA アフリカを通して総会の議事を聴取した後、このように語った。イマン・マハディが出現すると、世界中が彼を見ることができるだろうということを私たちは子供の頃から聞いていたのです。今日、総会の議事を見ると、このジャマートは本当に今、全世界が見ているイマン・マハディのジャマートであることを確信しました。様々な国の人々が MTA を通して自分の国から総会に参加しており、イマーム・ジャマート・アハマディアを見たり聞いたりしていました。今日、私は神の預言者の言葉が成就されたのを目撃したのです。マリのアミールさんは、総会を通して忠誠を誓うことに言及しながら、こう述べています。キータ市の教師であるウマル・バリーさんは、電話をかけてこのように教えた。私はアハマディアではありませんが、それでも私だけでなく、家の全員が非常に熱心に総会の議事を聴取しました。そして特に時のカリフのスピーチの間、様々なスローガンが唱え上げられたとき、私たち家の全員も感動し、私たちもスローガンを繰り返していた。ウマル・バリーさんは、インシャアラ
彼が家族と一緒に早くミッションハウスに来て、ジャマート・アハマディヤに参加するだろうと言ったのです。カメルーンの主任宣教師は、カメルーンのチーフイマームであるデワラ・ファルークさんがこのように語ったと述べています。私は MTA アフリカを通して総会でのスピーチを聞いた。人々はジャマートを不信者と呼んだり、テロ組織と言ったりしますが、これらすべてへの答えは、ステージの壁に大きな言葉で書かれていた聖なるハタムンナビギンについての説です。今、ジャマートについての多くの誤解は、インシャラ、MTA を通して取り除かれるでしょうと。タンザニアのアミールさんは、アルシャ地域の非アハマディアの女性であるジャブさんが次のように語ったと述べています。今回私は初めて年次総会を見る機会でした。私の人生でこんなに平和な集まりを見たことはありません。通常、人々は集会で騒いだり、人々を楽しませるためにいろいろな面白いプログラムを行ったりします。しかし、この総会ではそのようなことは何もありませんでした。むしろ、すべてのプログラムでイスラム教の真の教えについて語られていた。確かに、アハマディたちが自分のカリフを愛する例は世界中に見つかり得ないのです。それからカメルーンのマルバシの地元のチーフの一人は、この議事を見てこのように語ります。年次総会の議事が非常に多くの言語に通訳され、人々はその恩恵を受けていることは、ジャマートの脅威です。私は総会から恩恵を受け、私の知識が増えました。MTA は一つの祝福であります。今度私はケーブルを接続して自宅から MTA の恩恵を受け、知識を増やすと、さて他の人々も MTA から感銘を受けており、この精神的な食卓から利益を得たい人々はその利益を受けています。そしてもし精神的に進歩したいならば、それだけが進歩の秘密です。アハマディたちも MTA にもっと注意を払うべきです。ガボンでの主任宣教師は、ある新参者のアハマディが次のように語ったと述べています。実際、これは私たちと無数の他の国々からの人々を含むグローバル的な集会です。このことは私たちの信仰を強めています。時差があるにもかかわらず、世界中の人々が総会に座っている光景は、アハマディアによってのみ提示されることができます。他のイスラム教徒にとってそれはでき得ないことです。ザンビア東部のルーサンガージ市の自分の地域の長である新参者のアリさんはこのように述べます。私はキリスト教からアハマディアに改宗しました。アハマディアは2021年2月に私たちの地域に正式に設立された。それ以来、非アハマディアの宗教学者たちは何度も私たちの地域にやってきて、アハマディアに対する様々な疑惑を私たちの心に植え付けようとした。キリスト教であった限り誰も気にしなかったが、アハマディアになった後、非アハマディアの学者たちが彼らの宗教を正すためにやってきたのです。彼は言います。今、私たちは年次総会をライブで見ることができた。それほど多くの人々が参加し、様々な国の政府代表がビデオメッセージを送り、よく組織された年次総会を私たちは人生で初めて目撃しました。神の恩寵により年次総会を見た後、私たちの疑念や疑惑はすべて取り除かれたのです。なぜならば、アハマディアとはある小さなグループの名前ではなく、グローバル的なジャマートの名前であるからです。当時のカリフが女性や他の人々への権利についてイスラム教の教えを説明した方法は私たちを驚かせました。そうでなければ私たちの女性は私たちにとって何の価値もありませんでした。私たちがここで見聞きしたことを戻ってからインシャラ他の人々にも伝え、彼らの信仰も強めようとし、そして実践しようとします。マレーシアからの新参者であるロスリー・ビン・ムパスリさんはこのように述べます。イギリスの年次総会を見て、私はアハマディア・ジャマートに参加し、時代のイマームを認識できたことを神に感謝しております。私はイギリスにはいなかったが、
それでも当時のカリフを見たり、彼のスピーチを聞いたりする機会ができたのです。もし私がジャマアット・アハマディヤに参加していなかったならば、私はこれらの祝福を奪われていただろう。今、私は常にヒラファトに忠実で従順であることを約束します。数ヶ月前に忠誠を誓ったブラジルの女性であるピリシラ・マーレムさんは述べます。幸運なことに私は初めて年次総会を見て、言葉がわからなくてもたくさんのことを学び、知識を得ることができました。私は神が私にアハマディヤを受け入れた力を与えてくれたことに神に感謝します。ギニア・ベサオの主任宣教師は述べます。ギニア・ベサオジャマートの遠隔地であるカシシからの4人の新参者の女性たちが英国の年次総会の議事を聴取するために8キロ歩いて最寄りのジャマートであるマサラに行きました。そして私のスピーチを聞いた後、彼女たちはこのように言った。神の恩寵により私たちはアハマディヤを受け入れたが、カリフの今日のスピーチを聞いて、私たちがどれほど大きな祝福から離れていたかを実感しました。今日私たちのアハマディヤへの信仰は 100% 完了しており、そして今日私たちは常に当時のカリフの説教を聞くために来ることを決心しています。全能のアッラーはどのようにこれらの変化を生み出させているのですか？ガイアナの人々もライブストリームを通して総会に参加しました。新参者の一人のムザファル・キヨシさんは述べます。これは私の初めての年次総会であり、私にとっては非常に立派な経験でした。特に自分のアハマディ兄弟と一緒に座って総会を見たり、当時のカリフを見たり、彼のスピーチを聞いたりしたすべてのことは私にとって素晴らしい経験でした。私は以前、イスラム教徒の女性がこれほどよく暗唱するのを見たことがありません。彼は暗唱も褒めています。そしてまた述べます。様々な町や村から私たちのジャマートの人々は総会を聴取するために一箇所に集まった。これらはすべて聖なるアッラーがこのジャマートに授けたヒラファトとアハマディヤトの祝福です。同様に世界の様々な国のジャマートが年次総会に参加しているのを実際に見ることも素晴らしかった。私はアハマディヤジャマートがそこに入っていることを知らなかった多くの国を見ました。同様にジャマートの人々がどのように一緒になって総会のために働いているのかということも見ました。イギリスの銀行で働く紳士が仕事を休んで総会のボランティアをしていたり、車の中で寝たりしていた。これらすべてのことはジャマートの人々が忠実であり、犠牲を払っていることを証明しています。私はスピーチを通して権利について学びました。このように彼は自分の気持ちを表しています。モリシャスからの新参者のサフワン・ナイクさんは言います。ライブストリーミングで総会に参加した経験は初めてでした。確かにこのような参加は私をヒラファトにもっと近づけていた。当時のカリフのすべての言葉が私の心に触れていた。私はジャマートに参加する決定にとても満足しています。MTA のプログラムを通してハズラト・マシヘ・マウドについて多くのことを学び受けています。オーストラリアからアシュラフ・ゼアさんは今年の初めに忠誠を誓ったドナテラさんがこのように語っていると述べます。当時のカリフが言ったすべてのことは感情を温めるものでした。彼のスピーチの間、私の涙がこぼれていた。イスラム教は本当に生き返らせるものであり、真理への道です。私の人生は徐々に変化しています。私がアハマディヤを受け入れたことを可能にしてくれた全能のアッラーに私はとても感謝しています。彼女はオーストラリア人です。総会に参加した後、アハマディヤを受け入れた例はたくさんあります。コートジボワールからの非アハマディヤのハサンさんはこのように語ります。総会の3日間もプログラムを見ることができました。非常に信仰心を温めるものでした。偽りは長く続かず自然に消滅するが、真実は永遠に続くという原則の下で、ジャマート・アハマディヤの日々の発展は、それ自体がその真実さの証拠です。彼は言います。年次総会が終わった後、私たち何人かの仲間たちがあるレストランで話をしていたとき、ある見知らぬ人は
私たちの話を聞いてこのように言った。つまり、今日イスラム教の真の教えに従って行動をするジャマートがあるとすれば、それはジャマート・アハマディヤだけだと。これを言ってから、見知らぬ人は去っていったが、彼がアハマディヤが口頭だけでなく、実際にイスラム教の教えに従って行動をしているという私が言ったことを確認しました。その後、ハサンさんは私たちのムアッリムに会ってこう言いました。私は忠誠を誓ってアハマディヤに参加したいので、この真実からもう長く離れることはできないと、今後ブラジルの主任宣教師は述べます。ガンブーマというジャマートでは、3日間も総会のすべてのライブプログラムをテレビとラジオで放映することができました。その地域にはテレビ局が一つしかなく、そこでは私たちの総会のプログラムが放送されていた。推定4000人が総会を見聞きしました。ガンブーマ周辺の30の村からのジャマートもラジオを通して総会に参加しました。これらの地域には電気がないので人々はラジオを通して聴取しています。そしてまた彼らはここでの私のすべてのスピーチが現地語のランガラ語に通訳されているのを聞いた。彼は言います。アルハムドリラ、プログラムが非常に成功し、仲間たちや他の人のすべてがそれについて表現した。3日間ともどこでも年次総会の雰囲気がありました。食事は総会と同じく手配されていました。総会の間、神の恩寵により12人が忠誠を誓ってジャマート・アハマディヤ・ムスリマに参加することができた。ギニア・ベサオの宣教師はこう書いています。神の恩寵によりほとんどの信参者たちは忠誠を誓った後、今自分たちの地域や親戚の人々の間でよく説教をしています。イギリスの年次総会の祝福された機会に、人々が総会のプログラムを見るように勧められたとき、すべての信参者たちは、特に総会での私の4つのスピーチを聞くときに、自分の非アハマディアの親戚や友達を招待しました。彼は言います。人々は自転車または徒歩で30キロと80キロの距離からそこに来ました。ほとんどの人は初日のスピーチしか聞きに来ましたが、私の初日のスピーチを聞いた後、彼らは意図が変わり、3日間も泊まるように決心しました。3日目の閉会のスピーチを聞いた後、これらの人々は、あなたたちのカリフが私たちの心を勝ち取り、彼が提示したイスラム教だけが真のイスラム教であると言った。この機会に127人の男女がアハマディヤを受け入れた。集合的に忠誠を誓ったこともありました。今後のムアッリムシルシラであるイブラヒムさんは述べます。キリスト教徒であるモクナガチビさんという方が総会を見るように招待された。彼はスマと一緒に総会に参加した。総会を見た後、彼はスマにこう言った。そのような教えと指導はどこにも見当たらないと思います。私たちは自分の人生の長い部分をキリスト教で無駄にしました。ここで私たちが3日間で学んだことは、キリスト教では一生で学ぶことはできません。今、私たちにとって良いことは、私たちが彼らに加わるべきことであると。したがって、夫婦と子供たちは忠誠を誓い、ジャマートに参加しました。ギニア・ベサオの主任宣教師は述べます。ギニア・ベサオのバフタ地域の非アハマディヤであるカンバジャオという方は、英国の年次総会の3日間の議事を聞き、そして私のスピーチを聞いた後、このように言った。今、イスラム教は一人のリーダーを必要としており、そしてそれはカリフの形でジャマート・アハマディヤが持っており、これだけにイスラム世界全体が集まることができると。したがって、総会が終わった後すぐに彼は忠誠を誓ってアハマディヤに参加しました。今後ブラザビルからキリスト教のアングタニさんは語ります。私はどんな宗教にも興味がなかった。なぜならば、キリスト教を見ると宗教的な人々は忠実ではないようだったからです。私の兄弟はすでにジャマートに参加していた。彼は私を総会に招待してくれた。彼の招待で私は行きました。総会を見ている間に私は変わり始め、宗教に関心するようになった。カリフのスピーチを聞いた後、私の心は宗教が真実であり、真の宗教は心を変える力があるということを証言しました。
した。私の人生で初めて私はイスラム・アハマディアを宗教として受け入れています。ニジェールの非アハマディアの一人が総会を聞いて忠誠を誓うことができた。彼は語ります。私は総会のプログラムを見て非常に感銘を受け、探していた真理を見つけた。今、私は忠誠を誓うつもりだと。セネガルからムザッファル・イクバルさんは述べます。アンボール地域で総会の3日間も私のスピーチが4つのラジオと1つのテレビで生放送されていた。これらのスピーチを聞いた後、1つのラジオのホストはアハマディアを受け入れた。そのホストは非常に教育を受けており、人々にとても人気があります。彼は言います。私はジャマートについてたくさん聞いていましたが、今日はジャマートのイマムの話を聞いた後、真実を知るようになったので、私はアハマディア教会に参加します。と、彼は当日、家族と一緒に忠誠を誓った。カメルーンのマルワの地元のイマムは語ります。総会のハイライトは、ジャマートのイマムのスピーチでした。ジャマートのカリフはすべてのことについて、クラーンとハディスに基づいて話をなされます。それは私の心に大きな印象を与えました。このジャマートとカリフは確かに神からのものです。私の心は安心しています。したがって私は仲間たちと一緒に忠誠を誓ってジャマートに参加しました。神の恩寵により学者たちの中にも正義の観点から見る人がいて、真実を見たらそれを受け入れます。マリデヒ・アハマディアの人々が総会を見た後参加しました。総会の前にラジオで総会についてプログラムが放送され、総会の発表もラジオで毎日放送されていた。私たちは総会を見るためにミッションハウスに来るようにみんなを招待しました。したがって総会の日々の間、アハマディアたちのほか、非アハマディアの人々も総会の放送を見るために来ました。総会の最後の日に4人が忠誠を誓ってアハマディアに参加した。これらは教育を受けた人々であり、そして彼らはこのように語っています。私たちは会議で長い間ラジオを聞いていて、アハマディアに興味を持っていた。ラジオで総会について聞いたとき、私たちは好奇心があり、彼らの総会を見なければならないと思った。総会を見た後、彼らはこのように語ります。イスラム教の成功と発展はアハマディアだけに限っています。アハマディアが世界の前に提示しているイスラム教こそは真のイスラム教です。そして最も重要なことは、イスラム教徒は彼らを導くことができるカリフを必要としています。そして現代ではイスラム教でヒラファトがアハマディアによって設立されています。そしてまた彼らは言います。今、私たちは強硬なアハマディです。アハマディたちが毎月支払わなければならないチャンダを私たちに教えてください。私たちは毎月宗教への奉仕のためにチャンダの支払いもするつもりだと。マリのアミールさんは述べます。非アハマディアの人々は総会の放送を見るために海地域のミッションハウスに来ました。総会の3日目に忠誠の誓いのシーンを含む古いドキュメンタリーが上映されたとき、教育を受けたそれらの非アハマディアの人々が忠誠の誓いの条件は何ですかと尋ねた。休憩中にモアッレムさんは忠誠の誓いの条件を現地の言語に翻訳してすべての出席者に読み上げました。その非アハマディアの人はそれはイスラム教の本質であり、社会生活を送るために美しいガイドであると言った。そして彼らは誰もがこれらに従うのは非常に重要で大事なことだと言った。したがって総会の後、彼らは忠誠を誓った。ガーナにも人々はライブストリーミングを通して総会に参加した。総会はアクラのブスタネ・アハマドという緑豊かな知識内で手配されていた。有頂天するような素晴らしい雰囲気でした。2カ所に2つの大きなビデオスクリーンがあり、男性と女性たちが総会のシーンをライブで見ていた。3日間とも男女2500人が総会に参加しました。コマシのアハマディアセンターのモスクでも大規模なレベルで用意されていたので、そこでは3日間とも2000人以上の人々が参加しました。ワーシティの12カ所のモスクで年次総会の議事を集合的に聴取することが
手配された。そしてそれに加えて地域全体で14カ所でした。このようにここにも2000人以上の人が集合的に聴取した。そしてまた他のチャンネルを通して MTA を見ることもありました。MTA アフリカと MTA ガーナに加えて総会の議事がそれ以外のガーナの3つのチャンネルで見ることができていた。エメンからのアクラム・アリ・アル・カハラニさんは述べます。今日当時のカリフはこの総会とスピーチで私たちの心と魂に新しい生命を与えました。私たちの目の涙が乾いてしまったが今戻ってきた。そして心は硬くなってしまったが柔らかくなりました。社会全体が当時のカリフの夫人たちへのスピーチを聞き、それに従って定期的に行動すれば、社会全体が改善されるだろう。同様に、閉会のスピーチは、総会の全体的な手配の美しさを高めた。このすべてのシステムの例は世界中にありません。みんなが笑顔で微笑んでいた。これこそはこのジャマートを救った神の恩寵です。エメンからヤームル・アリーさんは述べます。総会の3日間は私たちにとっていい度でした。私たちは神の恩寵が下されていること、およびハズラット・マシーヘ・マウドとの彼の約束が果たされることを目撃しました。総会によってヒラファト・アハマディアへの私たちの信仰心はますます高まっていた。なぜならば、私は神がどのようにヒラファト・アハマディアを支持しているかを目撃したからです。ヒラファト以外のすべては暗黒に過ぎません。私たちは肉体的に総会に出席していなかったにもかかわらず、私たちの心はあなたと一緒でした。そして私たちはまるでそこに出席しているかのように、総会の純潔な精神的雰囲気を感じていました。彼は言います。あなたを見たり、あなたのアドバイスを聞いたりしたときは、言葉で言い表せない感情でした。心に大きな影響が及んでいた。スピーチから大きな恩恵を受けた。なぜならば、私は自分の責任の多くに注意が引かれ、無視していた多くの間違いに気づいたからです。様々な国でアハマディたちが集まって総会に参加する光景は、私の心に多くの痛みを引き起こし、そして私は神が早くエメンでも彼らが集まって総会に参加できる場所を授けることを祈りました。ヨルダンからハミドさんは述べます。毎年世界の各国からの人々がハズラット・マシーヘ・マウドの予言の真実さの立証者として総会に参加しています。今年の総会はある特徴を持っていた。なぜならば今年はインターネットや MTA を通じて世界中からの多くのアハマディたちがそれに参加できたからです。それは真実に基づくジャマートであるため、神はあらゆる状況でジャマートを助けてくれます。私は今年の総会における当時のカリフの存在を一つの精神的な幻影、または私たちが3日間その果実を食べたこの世界での天国に例えます。それは真のイスラム教を説教するために精神的な領域に設置された天界の天幕のように感じられていた。シリアからモハンマド・バダルさんは述べます。総会では人種や文化の違いにもかかわらず、アハマディ・ムスリムたちは当時のカリフの指導のもと、ジャマートの旗の下で団結していた。そしてまた述べます。神のこの言葉が彼らに当てはまります。つまり、たとえ汝が地上にあるすべての宝を費やしても、彼らの心を一つに結ぶことができず、しかし、アッラーは彼らの心を一つに結びたまえたのです。これは聖コランの説です。ですから神の恩寵は私たちに多くあります。また彼は述べます。総会の参加者たちは顔が愛情に満ちていた。総会には強い満足感と安心感がありました。まるで私たちは自分の精神的なリーダーに伴って砂漠の真ん中に位置した平和と平安に満ちた精神的な果樹園の中にいるかのようでした。私はまだ多くの短所があり、自己改善のために私は一生懸命努めるべきであり、畏敬の高い水準に達成するべきであり、世俗に対して宗教
を優先するべきであり、家庭生活を改善するために女性たちを愛と優しさで扱うべきだということに強く気づきました。ドイツからレバノン人のアブドゥル・ラフマンさんは述べます。私はベルリンのモスクでジャマートの人々と一緒に総会の3日間の議事を聴取し、総会の精神的な雰囲気を感じた。私たちは総会から多くの恩恵を受けた。欠けていた精神さが戻った。パレスチナの西岸からオマルさんは述べます。私たちが預言者と聖者のようになることができるために、この総会が毎日開催されることを望んでいます。すべての兄弟と一緒に座って総会を聞くことは、独特の気持ち、愛情と兄弟愛の特別な雰囲気でした。コートジボワールのレズワン・シャヘドさんは、マーシハルのジャマートのプレジデントであるアンドレイさんが次のように語ったと述べます。総会の最も印象的な光景は、アハマディヤの世界がヒラファトの旗の下で団結し、ヒラファトの従順に夢中になっているということです。ある場所では昼であり、ある場所では真夜中です。しかし、みんな当時のカリフのスピーチを聴取するために耳を傾けており、自分の信仰心を改めています。キルギスのナショナルプレジデントのイリアス・コルバトゥフさんは述べます。総会に行われたスピーチを聞いて、私は感情をコントロールできず、目から涙がこぼれてしまった。私は YouTube を通じて年次総会を聴取した。そして YouTube でお互いに総会のめでたい挨拶をしたり、お互いに平和のメッセージを送ったりしている自分の兄弟たちを見たとき、私は喜びが最高潮に達した。これらすべての私の兄弟姉妹は異なる民族、例えばロシア人、ウクライナ人、アルメニア人、タタール人、カザフ人やキルギス人などに属していた。これは非常に至福に満ちた光景でした。ニジェールのアハマディであるスレマンさんは述べます。当時のカリフの説教を母国語のハウサ語でライブで聴取することができてとても光栄です。彼は言います。MTA 語におけるハウサ語の追加は私たちの総会を最も美しくしました。そして私にとって総会とイードが一緒になったようでした。彼は言います。当時のカリフをハウサ語で聞くことは一つの映画であり、その楽しみはハウサ人だけがわかります。今回は初めてハウサ語で同時通訳がなされていました。インドネシアの一つのジャマートからスイートノさんは言います。総会を見たり、当時のカリフのスピーチを聞いたりした後、私たちの家族にはヒラファトへの愛の新たな精神が生まれました。私たちは世界の他のどこにも見られない人間的兄弟愛の最高の例を見てきました。ヒラファトは人種や肌の色を超えて人々の間の愛と平和の象徴となっていることが本当に証明されています。オーストラリアからアティフ・ザヒドさんは述べます。就任演説が生放送で始まったのは夜の12時55分でした。それにもかかわらず人々は集合的にそこに行ってとても熱心に議事を聴取した。ある人は少年の息子を連れてきており、夜の12時半に金曜説教が終わった時、彼は息子に家に帰るように言ったら、彼はいいえ、私はここにいてスピーチを聴取すると答えた。そして彼も夜に座っていた。彼は言います。総会の閉会のスピーチは日曜日の夜遅く始まっており、翌日は営業日だったので、人々がモスクに来ないのではないかという心配がありました。しかし、神の恩寵により、ジャマートの多くの人々が閉会のスピーチを聞くためにも来ました。それどころか、この数は最初のセッションに参加した人々よりも多かった。ブラジルからイブラヒムさん。彼はギニア・ベサオ出身ですが、教育のためにブラジルに行きました。彼は言います。私は自分の注意が特に惹かれたことについて特別に述べたいのですが、それは
ヒラファッ制度であります。それに従って、どのように様々な国の人々が異なった時間に一緒になって総会のスピーチを見聞きしていたのです。これはジャマアット・アハマディヤがイスラム教の真の代表者であることの証拠です。もしイマン・メヘディが出現していなかったならば、私たちはこの団結さと統一さを持っていなかっただろう。私はこの総会を通じて多くの知識が得られたことに感謝します。そしてまた、このジャマアットの一員であることを神に感謝します。キルギスからアタハのワディ・レアラさん、女性だと思います。彼女は述べます。スピーカーたちのスピーチを熱心に聞いたり、見たりするのは、なんて素晴らしいことです。当時のカリフのスピーチを聞きながら、人はイスラム教が復活されているかのような世界に没頭します。私たちはみんな一つの家族のように一緒になって当時のカリフのスピーチを聞いています。特にイスラム教における女性への権利についての当時のカリフの婦人側でのスピーチです。このスピーチを聞いて私たちはアッラーの前にもっと平服するべきです。つまりアッラーがどのように女性たちを保護したのです。彼女は言います。スピーチは感動に満ちていた。グアテマラからバイランさんは言います。私にとって総会の日は特別な日であり、奇跡に他なりません。なぜならば、しばらく前にグアテマラのジャマートの多くのメンバーたちがコロナウイルスで病気になり、一部は深刻な状態になりました。しかし、今日、グアテマラのすべての仲間たちがここで一緒に座って総会を聴取しており、病気のメンバーは一人もいないからです。私がクリスチャンだった時、奇跡の奇妙な概念を持っていたが、ジャマート・アハマディヤに参加することで、私は本当の奇跡とは、人自身が純潔な自己改善をもたらすことであるという奇跡の真偽を理解するようになった。1年前私は一人でモスクに来ていたが、私の家族がモスクに来ることやイスラム教に改宗することはありえないようでした。今日、私は妻、子供たち、母親、一人の兄弟、義理の兄弟と彼の家族も一緒に連れてきており、ここに座って総会を見ています。そして、これは確かに奇跡だと思います。この人はとても献身で素朴なアハマディです。適度な収入ですが、彼は説教するための大きな精神を持っています。どこへ行っても説教し、自分の費用でモスクを訪れるために多くの人を連れてきます。同じグアテマラからのラミロ・マルティナスさんは言います。私にとって今日の日は非常に特別です。MTA を通じてイギリスの総会や他の場所のビデオシーンを見た後、私はこの国際的な組織が確かに神聖な組織であると確信しました。当時のカリフは確かに神によって任命され、彼はイスラム教徒がどんなお手本を社会に示すべきかを私たちに教えてくれるのです。私はとても嬉しいです。これから私は常に当時のカリフの説教を聞きます。この紳士は35年間も聖書を教えており、キリスト教の異なった宗派のメンバーになっていたが、いつも総意のために宗派を変えていた。自分で研究した後、イスラム・アハマディヤを受け入れた。モスクから20キロ離れて住んでいます。彼はアハマディヤを受け入れて以来、1回だけ車の故障のために金曜礼拝に来られなかったが、その他は定期的に金曜礼拝に来ています。そしてまた自宅で5回の礼拝を行う手配もしています。グアテマラからエヴァリン・ベンザレスさんは述べます。イギリスの総会にライブで参加した後、ジャマート・アハマディヤにはシステムがあることが明らかになり、みんなが一列に絡み合っているように見えた。そして私たちにこのシステムの一部になる機会を与えてくれたことを神に感謝しています。世界の大部分が当時のカリフの話を聞くことができないのは残念だと思います。だからこそ世界に問題があり、戦争状態があるのです。私がアハマディヤを受け入れた後、すべてが祈りを通して起こり得ることを理解し、私たちの多くの問題は祈りによって解決されたのです。当時のカリフの祈りで私の滅びそうになった家が救われた。今、私は当時のカリフに感謝する言葉がありません。彼女は言います。
初めて参加したことは、私にとって成功と勝利の年であると言えます。私たちは完全ではありませんが、私たちの精神性の新しい旅が始まったのです。私は毎年総会に参加し続けます。ニジェールのアハマディアの一人であるイーサババさんは述べます。私は説教でおもてなしについて聞いた。つまり、イマン・マハディがどのように彼自身の快適さよりもゲストの快適さを優先していたかということを、そして当時のカリフは聖なるハズラト・マシーヘ・マウドがゲストの快適さのために自分の寝台を譲り、苦労して夜を過ごしたという例を提示しました。そしてまた、総会で兄弟愛の雰囲気がどのように確立されていたかというその実例も私は目撃した。普段は自分のことを気にせずに泥に詰まった車を引き抜いていました。おそらくこの兄弟愛こそは今日イスラム教徒が不足するために世界で屈辱を与えられているのです。そしてカリファトゥル・マシーが私たちにこの解決策を教えたのです。アルバニアからサマド・ガウリーさんは仲間のダクター・バイエルさんが次のように語ったと述べます。私は当時のカリフのスピーチのほか、イギリスの年次総会の他のプログラムも見ました。最近のこの時代において、年次総会は人々の指導のための重要な要件です。彼は言います。当時のカリフのスピーチはとてもシンプルな言葉ですが、現代についての素晴らしいメッセージを伝えています。すべての道徳法が破壊された、または破壊されているこの時に、これらの人々が人類に人権を与え、世界を救うのでしょうか。しかし、これらの人々は、この原則が実際に1500年も前に聖預言者によって確立されたことを忘れています。そしてジャマート・アハマディアは今日その基準になっています。今回の年次総会で見たシーンの中で、アフリカの貧しい地域でのジャマートアハマディア及びヒューマニティファストによる奉仕の光景に私は非常に感銘を受けました。それらの子供たちの輝いている目は世界の偉大なリーダーたちの常設と宣言が彼らの前に無価値であるという真実を明らかにしようとしていました。それらの目は生命を要求し、そして彼らが初めて楽しんでいた水はその生命です。年次総会で受け取った好意的なメッセージについては、イギリスに加えて9カ国の109人の重要な人物から好意的なメッセージを受けた。これらにはビデオメッセージ、オーディオメッセージ、テキストメッセージが含まれています。イギリスに加えてメッセージを送った国々にはアメリカ、シエラレオネ、ガンビア、セネガル、ケニア、スペイン、オランダ等々一つが含まれています。イギリスの総理大臣、カナダの総理大臣、そしてまた英国労働党のリーダー、イギリスの自由民主党のリーダー、そして同様に他のたくさんの国会議員が含まれています。それから8人の大臣、11人の影の大臣、4人の元国務長官、ロンドン警察長官、6人の全国宗教指導者、13人の市長からのメッセージを受けた。さらに、異なるクラスに属するいろいろなパーソナリティからのメッセージも受けました。MTA アフリカの報告によれば、昨年と同様に今年も MTA アフリカを通してイギリスの年次総会の放送がアフリカ全体で聴取されました。私たちはそれを人々のコメントの中でも見ました。アッラーの恩寵により MTA アフリカに加えて年次総会はいくつかの地元のテレビチャンネルでも放送されました。今年はガンビア、シェラレオネ、リベリア、ガーナ、ウガンダ、マリ、ルワンダ、ブルンジ、セネガル、ブルキナファソでの14の異なったテレビ局で私のスピーチが生放送されました。推定5500万人以上にイスラム教のメッセージが届きました。コロナウイルスのために参加できなかったアフリカからの外国人のゲストは私たちに参加できるようにしてくださいというメッセージを送っていた。ハウサ語で初めて通訳されました。この言語は
アフリカの500万人以上の人々によって話されています。アフリカの16の異なるテレビチャンネルは英国の年次総会に関するニュースを放送しました。これらのチャンネルの視聴者数は6000万人を超えています。ウガンダの宣教師のザキさんは述べます。総会の前に反対者たちはソーシャルメディアでジャマートに反対する宣伝を開始した。つまり彼らは独自のクランを持っているので彼らの総会を聴取しないようになどをこちらから総会を聴取するように宣伝されたとき、彼らはこの人々は独自のクランを持っているので、彼らの総会を聞いてはいけないと反対的な宣伝をし始めた。この宣伝の結果、ウガンダの数多くの人々が年次総会に注意を向けました。逆に影響があった。そして多くの非アハマディアの人々は次のように表明した。つまり、ジャマートに反対する宣伝のために私たちは総会に関して好奇心ができた。そして総会を見た後、私たちの心が変わり、私たちはアハマディアの人々が同じクランを持ち、むしろ他の人々に対して聖クランをより多く愛していることを知るようになったと。ウガンダのあるカトリック教徒はこのように書いた。私はウガンダナショナルテレビで英語でイスラム教会議が開催されているという広告を見ました。したがってどんな議会なのかと思って私は土曜日にテレビをつけてみるとスピーチをしていた白いターバンの男を見ました。私がスピーチを聞き始めると私はテレビの前から離れることができず最初から最後までスピーチを聞きました。彼は言います。女性についてのイスラム教の教えはどこにも見当たらないので、私はこのように女性の権利について声を上げている人を一切見たことがありません。彼はすぐに画面上の番号に電話をかけ、夫人たちへのそのスピーチの台本が欲しいと言った。したがって、それはインシャッラ彼に送られます。リベリアからの非アハマディアのアブドゥラ・コイさんという人は語ります。総会のプログラムを見る私の目的は、アハマディア・イスラム教徒と他のイスラム教徒との違いを見つけ、ジャマート・アハマディアについて非アハマディアの宗教学者たちが言っていることはどれほど真実であるかを明らかにすることでした。総会を見た後、私はジャマートに反対するこれらのすべては否定的な宣伝であり、すべては嘘であることを確信しました。実際にイスラム教のメッセージがジャマート・アハマディアによって世界に伝えられています。そしてジャマート・アハマディアだけが本当にイスラム教を広めているという事実を他の人々に認識させるのは私の責任だと思います。リベリアからの非アハマディアの方もまた同じく書いています。つまり宗教的な関与のために私は総会に参加して議事を見ました。ステージの壁に書かれたコランの説を読んだとき、非アハマディアの学者たちは、アハマディたちが聖預言者をハタムンナビインとして認めず、彼を尊敬しないということを広めているが、それどころか、アハマディたちが全世界に聖預言者の愛を広めているということは、私にとって非常に驚くべきことでした。そしてアハマディア・ジャマートのカリフが自分のスピーチの中で聖クラーンの教え及び繰り返して聖預言者に言及したことは聖預言者への愛の明らかな証拠です。プレスやメディアでもまた、これら他のものが中に入ってきたが、とにかく次はプレスとメディアの言及があります。神の恩寵により、プレスやメディアを通じても報道され、BBC はその地域のテレビチャンネルで放送し、BBC サウスも放送し、一つのドキュメンタリーも放映しました。そしてこのレポートは200カ国で見られる BBC ワードによっても放送されました。その他 BBC ナショナルニュースチャンネルでもこのニュースが放送され、そして繰り返されていた。彼らは言います。メッセージが届いた人の正確な数を言うのは難しいですが、この報道は5200万人までだったと推定されています。40のウェブサイトが総会のニュースを報道しました。それら自身の読者数は2700万人です。総会に関する記事などが20の新聞などに掲載された。それらの読者数は73万5000人です。
総会に関して16のラジオ番組が放送され、1600万人にメッセージが届いた。同様に、12のテレビチャンネルは220万人の報道で総会のニュースを放送しました。これらすべての情報源に加えて、ソーシャルメディアを通じて推定630万人にメッセージが届きました。バングラデシュのアミールさんは述べます。チッタゴンのナラインガンジバーマンバリアにあるダカ中央モスクでライブストリーミングを通して参加できるようになっていた。彼は言います。レポートによれば、800人以上の非アハマディアのゲストが総会の議事を聞き、恩恵を受けた。そしてまた言います。バングラデシュの10のオンラインレポーターや新聞で総会のニュースが写真と一緒に掲載された。それらの3つは非常に有名で人気があります。非常に慎重な推定によれば、オンラインレポーター及び新聞を通じて少なくとも540万人の人々はこれらのニュースを読みました。MTA インターナショナルによる報道があります。1500万人以上が YouTube にアクセスしました。YouTube で約50万時間 MTA が視聴された。3万5000人がインスタグラムで MTA のページを閲覧し、1万9700人がそれにアクセスできました。10万人以上が Twitter で MTA のページを閲覧し、3万5000人がそれを気に入って他の人に転送した。Facebook を通じて550万人にメッセージが届きました。同様に MTA 自身のウェブサイトが100万回閲覧された。MTA オンデマンドを通じても20万人以上が総会を視聴した。それは簡潔に話したが、それでもかなり時間がかかりました。全能のアッラーがこの総会の他の結果ももたらし、幸運な魂がアハマディア及び真のイスラム教に以前よりも注意を向けるようになり、そしていわゆる宗教学者の悪からジャマートとすべての幸運で誠実な魂を守ってくださいますように。और नाम नहाद और नुमा के शर से जमात को और तमाम सही रूहों को महफूज रखे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر